めまして、コンフントトラピチェです。ずいぶん知ってる方もいらっしゃいますが、どうぞよろしくお願いします。今日は宮城県の仙台市から、来ました。プログラムには4人名前があるんですけれども、最初2人しかいなくて、どうしたことかと思っているのは舞台にいる我々でして。実はそのプログラムにある2人が来れなかったんですけども、リーダーの辻がですね、コロナになりまして、ただ元気なんですけども、来ればいいのにとかとなかなかそうはいかないというわけで、2人でやることになったんですが、幸いなことに今日新メンバーが加わりまして、1人だけちょっと根性が違うんですけども、こっちがですね、我々のトラビシの古い本庁で、こっち新しい新調したやつで、新調したやつって言っても10年ぐらい前なんですけども、ありがとうございます。それでもう今日から新メンバーということで加わっていただきました。彼仙台じゃなくて多賀城だって、多賀城に住んでるんですけども、だから我々と一緒に活動できるんですが、今日たまたまその一番最後に演奏する、ミルカの栃木支店だっけ、栃木支店の、浜松出張そういうことで来るっていうことだったので、それじゃあ叩いてもらおうかないということで、本当に今日は助かります。ありがとうございます。今日から新メンバー、本当に今日から新メンバーです。最初に演奏したのは板垣村のシクリアーダで、本当は6組12人が最低人数でやるんですけども、ハモリが入らない編成なので、2人でやってもなんとかなるかなと思って、今日急遽やることにしました。それでだいぶプログラムとは演奏曲目変わるんですけども、半分ぐらいは同じかな。そんな感じで今日はどうぞよろしくお願いいたします。2曲目、今度ケーナの二重奏で、ダンサインカを演奏します。
演奏いたしました。でもね、根拠が足りなくて赤と青なんですけど、こちら黄色着てくればよかったね。まあそういうわけで次の曲は何でしたっけか。2回言うたよ。すみません、本当に曲を今日変えたりしてるんで、リーダーが曲を覚えてません。いやいや、リーダーは来てないの。リーダーが今日の仮リーダー。次の曲、イダイベルタっていうんですけど、これ、三方にはですね、多分今日何も使ってなくてよかったなと思ってるんですけど、これクロマティカなんですが、半音階がこう順番に入ってて、昔、レイナルド・ベガーっていうカブールと一緒にやってた、三方に吹きがこういうふうに並べて作ったんですよね。だから彼の曲しかできないんですけど、イダイベルタっていう意味は行ったり来たりなんですが、曲を聴けばなんとなくその様子がわかるかと思います。半音ずつ並んでるので、同じ吹き額でずらしていくと1音ずつこう移調していくんですよね。そういう非常に便利な楽器で、普通の曲を弾くのは大変かもしれません。はい、イダイベルタでした。で、次は「太陽の門」という曲を演奏します。これは結構いろんなグループが演奏してて、昔からいろいろ知られてる曲だと思いますが、我々演奏するのはインカ・ケーナスっていうちょっとマイナーなグループのアレンジで、これも古いグループなんですけど、今の CD 出てるみたいですが、インカ・ケーナスというときながら結構バリバリのボリビアのグループです。それでは「太陽の門」を聴いてください。
太陽の門という曲でした。新メンバーとは思えないでしょ。彼実は最後のグループが秋田のメンバーがいるグループなんですけど、彼も秋田の出身で、昨日か大雨で、大変だったんだけど大丈夫でしたか？いやたまたま私今仙台にいるんですが、秋田から本当に来たメンバーは昨日出発したんですが、もし出発が遅れてたら通行止めで来れなかったと。新幹線は全部止まりましたね。そうですね。今日はもう秋田には離陸のことになってます。帰れるの？明日には別に行くと思うんでね。ぜひ帰れないメンバーがいたらどなたか止めてあげてください。では次の曲演奏します。トードスフントスという曲で、これはもう皆さんよくご存知かと思いますけども、みんな一緒にという意味ですから、できれば手拍子なんかしていただけると助かります。よろしくお願いします。集めたらなんか全部最後の曲みたいな感じでやってる方は非常に疲れてますけども、最後の1曲頑張りたいと思います。最後の曲はイデリオという曲でモレナードなんですけども、我々とこれまたちょっと早くて手拍子がしやすいようなアレンジになっていますので、ぜひまたよろしくお願いしたいと思います。踊りたい方いたら踊っていただいても全然構いません。